ロープの畳み方をご紹介したいと思います、うん、こんな感じで地面に置かれてしまったロープをまた畳み直すとき、どうやったらいいんだろうって悩んでしまう方もしかしたら多いかもしれません。こんな時にもちゃんとした畳み方があります、はい、まずは末端をなんとかして見つけてきます。末端が見つかったらこの末端を左手で持って首にかけます。はい、で手の長さよりも少し長めに、このぐらいですね、少し長めに出しておくといいでしょう。はい、でここからがちょっと難しいんですけども、はい、肩にかかったロープどんどんこれをかけていきます。右手でここを持って、左手で反対側、長くこう出てしまっているロープの方を持ちます。で首にかけて、また同じことを右手でやります。左手で持って右手で伸ばして、はい、あんまりいっぱい取ってしまうと、いっぱい取ってしまうと大丈夫かなあんまり小さくしてしまうと首にかかった時にロープがこのぐらいしか出ないので、出来上がった時にロープの束がこんなになってしまいます。太くなってしまいますので、できればこのロープをできるだけ長く取って首にかけてあげてください。これを繰り返していきます。はい、とここまで来たら、はい、一旦手を休めてもらって大丈夫です。今末端が2つあると思います。こちらの短い方の末端は最初に持っていた末端です。こちらがロープを束ねて今手元に持ってきた末端です。このぐらいの長さまで持ってきたら一旦ロープを首から外します。はい、でこの後から来た方の末端のこのロープを持っていない側のロープの束を持っていない側の手で持ちましょう。はい、このロープの束を持っている手の近くで一回折ります。このように輪っかができます。はい、そしたらその輪っかを束と一緒に手で持ちます。はい、そしたら先ほどの一番最初に見つけたこの末端、この末端のロープを今度はこの束と一緒にぐるぐると巻いていきます。はい、この時巻く方向はこの輪っかがない方にどんどん末端が来るようにぐるぐると巻いていきます。3周4周ぐらいしたところで、まあ、大体末端がこのぐらいの短さになると思います。そしたら最後にこの輪っかに末端を通して、はい、この輪っかをもう一方の末端のこのロープですね、このロープを引くことでこの輪っかが小さくなります。するとここが締まるので、もうこれで束が崩れることはありません。この方法、なぜこの方法がいいかというと、このロープをまた使うときにほどきやすいんですね。こうキュッとするだけで、そしてこれを戻すと、手に持ったまままたロープを使うことができます。